のところは水泳でしたか。いやすごいなと思ったの、ストンプやらないんだって。あっち先生いるよ、だってちゃんとダンスの先生おる前でストンプせずにネタに走るから心強いなと思っておりました。でもバッチリでしたか？今日はバッチリやった。よかったです。では以上をもちまして